くお願いします。お願いします。後半はですね、事例発表も含めてですが、まず前半にやったランディングページですね。今日自分で作りながらでもいいんで、ここだけは見れようっていう、やっぱりどこの角度から見られても、この人すごいなって思われるような、ルピーっていうのを、やっぱこれ自分で磨いていくしかありません。一回作ってどんどんブラッシュアップしていくっていうことをやってほしいなと思います。で、これは参考事例としてね、山崎君はフォーカスメソッドを扱っていて、皆さんね、同じビジネスを扱っている参考になりやすいと思います。その LP を事例にね、説明してもらおうと思っています。では、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。フォーカスメソッドナビゲーターの山崎です。ですね。で、先ほど相葉コキさんの方から、解説がありました商品が売れない5つのそもそもというのを、事前に解説を、いただきまして、で、この5つっていうのが、しっかり、網羅されている、ランディングページ、売るもの、売る場所集客という売る場所ですね。僕の場合はその個別相談、このランディングページ上で売るっていうことになってくるんですけれども、そのランディングページというのを、この5つを押さえながら作りました。で、昨日の朝10時に告知をしまして、で、2件今、申し込みが入っているので、そこそこかなというところなので、皆さんにどういうふうにこの5つの、商品が売れないそもそもっていうものを僕がどういうふうに置き換えてランディングページにしたのかっていうのをぜひ、皆さんが自分だったらどうするか、自分の商品だったら、僕の場合はフォーカスメソッドだったらこうしたなので、皆さんのそれぞれの商品だったらこうするというところに置き換えて、活かしていただけたら、嬉しいです。で、上から順番にどうやっていくのかっていうのを一つ一つ解説をしていきます。でまずそもそもそんな商品を欲しいと思わないっていうところに関しては、いかに魅力的な商品だったり、僕の場合は魅力的な個別相談に見せるかというところだと思うんですが、タイトルですね。安定した売り上げを生むあなたしかできない仕事を作る、フォーカス個別コンサルティングで、これは相葉幸喜さんと、個別相談の時にご相談をして、決めました。で、ですね、そのフォーカスメソッドっていうのはそもそも何かっていうのを改めて簡単にご説明しますと、あれもこれもできますとか、あるいは、分かりやすく言うとセラピストさんなんかで、カラーセラピーもできます、何か施術もできます、であと何か癒すこともできます、何か目標を決めることもできますとか、あれもこれもできますって言ってしまうと、結局あなたは私に何をしてくれるのっていうのが分からなくて、お客様を迷わせてしまうっていう起業家さんが、そんなあれもこれもできますじゃなくて、もう自分の本当に強みだったり、お客様を本当に究極に喜ばせてあげられるもの、たった一つにシンプルにすることでぜひお願いしますと言われるようにできるメソッドとしてフォーカスメソッドというのを僕は相葉幸喜さんから教わったものを自分で実践して、そして、教えさせていただいているので、このフォーカスメソッドを、この個別コンサルティングで体験できます。実際にはそういう商品になっています。で、実際にあと見せ方のところですね。で、本当に欲しいと思うかどうかっていうのがこの一番最初のポイントだと思うんですけれども、僕が、最初に相葉幸喜さんにこれどうですかねって言ったものと実はこれ変わってるんですね。で、僕が、なんでかというと、そもそもその商品が欲しいと思わないにどちらかというと多分当てはまるんじゃないのっていうことでアドバイスをいただいたと思うんですけど、で最初に僕がですね、何て言ったか、どういうものを、やろうとしていたかというと、あれもこれもから卒業し、自分の売れる商品にフォーカスできるみたいな、そんな感じで書いてます。あれもこれも、できますから卒業し、自分の売れる商品にフォーカスできる個別コンサルティングみたいなの書いてあるんですよ。で、それはどうして変わったのかというと、相葉幸喜さんからおっしゃっていただいたのは、そもそもフォーカスできてない人って自分がフォーカスできてないことに気づいてない。
要は、あれもこれもできないから卒業するっていうことがそもそも魅力的なのか欲しいと思ってるかっていうと、そもそもあれもこれもやっちゃってる人って自分があれもこれもやってるって思ってない人が多いと思いませんか？私素直なんですっていう人が意外と素直じゃないって結構あるじゃないですかそんな感じです。だから自分で気づいてないことに対してこういうことをなんですかね、あれもこれもが卒業できますよって言われても、要は欲しいと思わない可能性が高いと思うんですね。でそれをちょっと言っていただいて、確かに思いまして、じゃあ僕の対象としているお客様が、何を欲しがっているかというと、やっぱり安定した売り上げとかで、ただそれだけだと思いありがちなものなので、あなたしかできない仕事を作る、しかもそれを、このキーワードですね、フォーカスすることであなたしかできない仕事を作るんですよというものが伝わる個別相談ということで、まずそもそも1の部分ですねっていうのを、相葉さんとご相談してこのタイトルに決めました。で、次に、あなたや商品の存在を、そもそも知らないということですね。これに関しては、まずはカスタマーメイクサークル、集まる集客カスタマーメイクサークルということで、自分がいかに露出をするかというところだと思うんですが、そこは僕が皆さんにもご協力いただきました、キャンペーンだったりとか、あるいは普段の Facebook 投稿、っていう中で今、リスト数が1550ぐらい、持っていますので、そこでもともと興味がある方にしっかりと、知っていただくっていうところは、できてきてるのかなということで、そこでまず広めるということをやっています。で、あとはあなたの商品を信用できない、信頼できないに関してですが、ここはやはりその実績だったりとか、あとは、僕っていう人がどんな人かだったりするので、まずはやっぱり視覚的に僕たくさんいろんな人の相談に乗ってる人なんですよっていうことをちょっと信用していただくために、これは狙ってというか、狙いがあってこういうふうに写真をたくさん上と下に載せています。でしかもちょっと楽しそうだったりとかで、あるいは僕の、理想のお客様は36歳、女性主婦の方で、なんか施術をされている方だったりするので、そういう女性の方を中心に、置いたりとか、そういう理想のお客様に近いような方を中心に写真を必ずチョイスして置いてます。で、あとはやっぱりお客様の声が一番の実績になると思いますので、ここからお客様の声ということで、実際に僕の、お客様である、本田さんという方ですね、ブラインデトックスという本田さんに、お客様の声をいただきましたので、実際に体験会を実施いただきまして、満員御礼にしていただいたので、なぜそうなったのか、もともと本田さんはどんなお悩みがあったのか、あとは、コンサルタントさんいっぱいいるけれども、どうして僕の個別相談に来てくださったんですか、あとはどんなことが解決されたんですか、でどんな人にお勧めしたいんですかっていうこの項目をちょっと書いていただきまして、で、今のところは本田さんから書いていただいたお客様の声なので、最後に、僕からちょっと解説を、入れさせていただいて、ちっちゃいですけど、個別相談にいらっしゃるときは、整体のご経歴が10年近くが経ったので、その技術は素晴らしいという方だったんですが、それを、カラーセラピーだったりとか、素晴らしいスキルをたくさんお持ちでしたが、それをビジネスにどう生かしたらわからないという状況でした。でそれを、このコンサルティングを通して5つのフォーカス
スのポイントっていうのを、この上のところで説明してるんですが、それを抑えた戦略をご提案して満員御礼にしました。っていうふうにちょっと解説を加えてあげて、自分もこれ見てる人が自分だったらこれを受けたら本田さんみたいにこういうふうになれるんだっていうイメージをさせてあげるっていうのを意識して書いてます。で、これが今、そもそも3ですね。あなたや商品を信用ができない、信頼できないというところに関しては、お客様の声を入れることでやってます。で、あとはお客様の声も1つだけだと本当なのっていうところはあると思うので、3つ入れてます。この松木さんっていう、ハンドメイドされている方のお客様の声、あとはこの管理栄養士をされている、橋尾さんとかですねも入れてます。でこれ3つにも実は理由というかしっかり狙いがありまして、やっぱり1つだとちょっと信用できないであるんですけど、2つだとそうなのかってなってきて、3つ目でじゃあ結構いろんな人がやってるんだな、人間って3つものがあると結構いっぱいだなっていうふうに認識がされるらしいので、3つにしてます。で逆に4つ以上にしちゃうとなんかもう多いな、面倒くさいな、見るのが面倒くさいなってなっちゃう傾向があるらしいので、これは3つっていうのを、なんていうんですか、狙いがあってやっていきます。で、次に、そもそもその商品を買えないっていうことですね。でまず買い方がわからないっていうところに関してはこれもちょっと意識的に、この申し込みフォームっていうのを3箇所に入れるようにしてます。で、これに関しては、先ほど、午前中にも相葉さんからお話があった衝動買いの方向けの、一番最初ですね、このまずタイトルがあって、で、こんな人のお悩みに対して、それって実は打ち出し方に問題があるんですよ。それって、この5つのチェックポイントで解決できます。で、自分だけの企画、オリジナルの企画っていうのが手に入るんですよ。申し込みはこちらっていう、もう本当に概要だけ書いて、でも衝動買いの方はここで買っていただくようにっていうのでやってます。で、もっと詳しく知りたいという方のために、ラブレター構造でいう5、5、5、5、5、5、5、5、5、5、5っていう形だと思うんですが、またなぜっていうのを詳しく書くようにしてます。先ほどは、打ち出し方に問題がありますって書いたんですけど、その打ち出し方に問題があります、これはどういうことかっていうのをここでさらに詳しく解説しています。で分かりやすいように、この例えばですけど、ハッピーオーラセラピー体験会でやってた人がいたとして、これあなたはどう思いますか、ちょっとよく分かりませんよね。でそれはなぜか。で僕がフォーカスの専門家として、それを分析してます。でこの5つのポイント、商品サービスがフォーカスできない、そのお客様がフォーカスできない、お約束フォーカスできない、広げることにフォーカスできない、専門家として研究することにフォーカスができない。この5つのフォーカスポイントっていうのがどれかが間違っている、あるいは全部間違っていると商品が売れません。逆に言えばあなたの商品もしかしたら体験会募集しても来てないかもしれない、今は、売り上げがなかなか上がらないっていうのがあるかもしれないんですけど、この5つのフォーカスを網羅していただければ売れるんですよっていうのをイメージしていただくとかですね、解決策を提示しています。でそこから具体的に、まず僕自身がこの5つのフォーカスをどう活用していくかっていうのを解説しています。商品サービスをフォーカスすること、これで言うと、巷のコンサルタントさんであればあれもこれもできます、あるいはやることを増やそうとさせるんですけど、じゃあまたこういうインスタグラム始めましょうとか、今流行ってるので YouTube 始めましょう、やることを増やさせようとします。あるいは新しい資格を取りましょうということをさせるんですが、僕は、やることを減らしましょう、フォーカスしましょうということを提案するんですよ。ということでその商品サービスをフォーカスするコンサルティングをしてますということで、何やつさんなのかを明確にしています。であと理想のお客様は私はこういう人にしてます、
お客様へのお約束っていうのは、この個別相談で言えばこういうものにしてます。で、広げることにフォーカスしてます。具体的にはFacebook、ブログっていうのを効果的に使うことで、今メルマガ読者さんが1600人ぐらいいますよ。そして、専門家として研究にフォーカスするとか、フォーカスに関する、著書を、いっぱい読んだりとか、あとはフォーカスして成功している個人起業家さんに会いに行ってインタビューを実際したので、そういうことを書いたりとかしてフォーカスの専門家としてやっています。で、この5つのフォーカスポイントを満たしていれば、あなたの、セミナー体験会なんかも埋められるはずですよ。で、ここで、弱衝動買いの方向けの申し込み本って感じですね。で、もっとさらにちゃんと何ですか、判断したいっていう方のためにお客様の声があって、で、さらにお客様の声、お客様の声で、一番最後にまた申し込みフォームが慎重派の方のためにあるという形で、なってきます。はい、で今のが、この4番ですね。そもそもその商品を買えないということに対する、私の何ですか、工夫したポイントです。あと最後の、そもそも挑戦的に行動していないということに関しては、このランニングページをたとえ作ったとしても、これをちゃんとベルマガで告知をしたりとか、あるいは、告知をした時にうまくいかなかった時に、それをなんでうまくいかなかったのか考えて、で、それをこうしたらいいのかなという改善策を、考えて、でまた、それを今度は行動に移していくっていう、いわゆる PDCA をどれだけやっていくかっていうのがこの行動をしていない、行動するっていうところに当てはまると思うんですけれども、ここに関しては僕の場合に関してはエージェントメールで、解析をしてます。でこれ実際に僕のエージェントメールの画面ですが、まず僕の場合でどんな PDCA をしているかというと、開封率から見始めます。メルマガで告知している場合で、昨日のこの10時20分のこの12名限定受付安定した売り上げを生むっていう個別相談のタイトルですを書いてある、要はここで告知をしたわけなんですけど、で、これの開封率が 12%で、これ悪いですで、僕の、普段のメルマガの、開封率がちょっと下を見ると分かるんですけど、だいたい 19%、24%、22%で、要は、僕の読者さんが大体約1600人いらっしゃるので、普段から300人から350人ぐらいの方が僕のメルマガを読んでください。ですが、これはですね、正直タイトル失敗しました。12% で普段の半分か、3分の2ぐらいになってしまったので、ちょっと失敗した。もしかしたら、ですね、この告知をした時に2名のお申し込みが入ったので、これの、開封率がもし 24% だったら4名申し込みが入ってたかもしれないわけですね。開封率 12% で、2件の申し込みがありましたので、なのでちょっとこの12名限定受付ちょっと売り込み感があったのかなと、これ考え始めるわけです。で、じゃあ次回からは個別相談申し込みスタートってしてみようかなとか、これまでも何回も言ってるんですよ。受付開始で鍵括弧つけてやるとか、あるいは、個別相談受付開始ってやるとか、もうひたすら繰り返してるんですけど、ちょっと今回は限定で、煽るじゃないですけど、限定ですよ、打ち出したらどうかなと思ってやったら、ちょっとこう 12% かっていうところで、ちょっと次は違うんにしようかなとかっていうのをちょっと今いろいろ考えてます。で、その後にも、その夜にもメルマガを出してます。ここにもリンクを貼っています。個別相談に行くリンクっていうのを貼ってます。で、あとは今日の朝も、メルマガを出してます。で、そのヒントのところはいいと思うんですが、ここでお伝えしたいのはとにかくその PDCA をどれだけできてるかっていうのがすごく大事だと思いますというところで、これだけじゃなくてですね、でここから、
エージェントメールの場合は、ちょっとエージェントメール知らないって方はちょっと後で聞いてほしいんですけど、このメルマガのスタンドの場合はですね、クリック数っていうのも見れます。でどういうことかというと、昨日の朝10時、昨日の夜、で今日の朝で3回今のところ、個別相談に関しては告知をメルマガでさせていただいています。3通売ってまして、でこの1271って何かと言いますと、僕のメールマガジンを読んでそこから、ランディングページに行った人ですね。要はさっき僕が解説させていただいたランディングページを見た人がですね、大体19対20人か。であと僕もこれクリックしてるんでちゃんといくかなって。なんで大体18人ぐらいなので9分の1とかなんで、ランディングページを見て、個別相談に行きたい登録しようってなった人が大体、8人に1人とか9人に1人ぐらいかな。で、いわゆるランディングページというか、その世の中でいうランディングページでいうと100人に1人お申し込みがあるといいよねって言われてるんですけど、これはちょっと特殊というか、メルマガに登録してくださってるもともと僕のある意味ファンというか、フォーカスに興味がある方で、しかも僕のメルマガをいつも読んでくれてる方、いわゆる教育が、させていただいている方が見てるはずなんで、ですね、やっぱり理想は2分の1、いわゆる 50% ぐらいとか 30%、40% はあってほしいわけなので、じゃあランディングページもまだまだ改善のしがいがあるなっていうことがこれで分かるわけですね。だったりとか、あとは、ですね、このクリック数1っていうこうやって体験会を毎日したんです。この朝、配信したものに関してはクリック数1なので、メルマガを読んでも、個別相談に興味を持ってリンクをクリックしてくれてないっていうことなので、メルマガがちょっとその個別相談に行きたいって思う内容じゃなかったのかなっていうのも、これでメルマガも改善しようっていうことが見えたりするんですね。なので、じゃあ今後どうしていくかというと、じゃあクリック数が特に多かったこの12人クリックしてくれたこの一番反応が良かったメールマガジン、に関してを、またですね、ちょっと次回生かしてというか、それをモデリングして告知をするとまた反応が絶対良くなるはずなんですよ。っていうのをどんどん繰り返していくと、メルマガの質ももちろん上がってきますし、お申し込みの率も上がっていくので、こういう PDCA を繰り返していくっていう行動っていうのを、意識してやっています。で逆を言うと、この数字がわからないともう何もできないわけなんですよ。勘でやるしかない。なんか申し込みなかったな、残念って終わっちゃうわけですよ。そしてでまたじゃあ相葉さんにどういうふうに相談しようかってなった時もうまくいかなかったんです、そっかでちょっとじゃあどうしていくかっていう具体策は、もちろん何か言ってはいただけると思うんですけど、より具体的なだったりクリティカルなというか言ってをいただくためには、やっぱりこういう分析した結果っていうのを自分なりにまずは、解析をしてこうしようと思うんですっていう方が絶対に次の結果っていうのも変わってくると、思いますので、ちょっと私の場合はこうしていますということで、ちょっと発表させていただきました。はい、なのでぜひちょっと、これは僕なりにっていうところなので、ぜひ皆さんにちょっと落とし込んで機械で、ちょっと今後に生かしていただければと思いますし、ちょっとこう最後の部分はエージェントメールっていういわゆる何ですか、ちょっとウェブ的な内容になってちょっとちんぷんかんぷんだなっていう人もいたかもしれないんですけど、懇親会も私残りますのでいろいろ聞いていただければ全部お見せしますし、こういうデータも全部アンドレランドの皆さんならお見せしますので遠慮なく聞いてください。以上です。ありがとうございました。山崎君、今月100万円を超えそうな勢いなので、今、波に乗っております。ぜひ参考に、何を参考にしてほしいかというと、山崎さん自身は無名でしたと、実績もなかったです。でしかも、フォーカスメソッドって僕が持っているコンテンツを扱っているので、すごくないですか何も持ってないところからスタートしてますので、みんなもう聞かれて、皆さん持ってます、売るもの。
から結果作っておかしくないはずなんで、自分に置き換えて何か分かんないことがあったらちょっと質問、そうだ、何でもいいです。あと感じたことで。はい。お客様の声が3人寄せられてたんですけど、それこうたくさんいらっしゃる中から、はい3名その3名を選んだ基準っていうのをお伺いしたいなと思います。本田さんと、あとハンドメイドの方と管理栄養士の方というのを選ばれたり。はい。ですね、まあいろいろあるんですが、一番はこういう人に来てほしいということで、僕の今のペルソナ、理想のお客様はもう本田さんその方そのものにしてるんですよ。なので、まあ、さっきお伝えしたそのご年齢だったりとかご職業だったり、なので子どもの人数も何人とかっていうのも本田さんと全く一緒にしてるんです。で、まあ、ただちょっと福島にお住まいの方なので、福島まで一緒だとあれなので、それさらに都内の方っていうので僕の中でイメージをしているので、一番その自分の理想のお客様、僕が成果を、おそらく出させやすいだろうということと、あとはこんなすごく行動される方なので、お伝えしたことをすぐに動いてくれる方なので、やっぱりそういう方にぜひ来てほしいな。僕はご契約したとしてもこういうふうにやってみましょうってなった時に全然動かない方っていうのは、まあちょっとお互いにあんまり良くないかな、結果も出させにくいと思うので、そういう方に来てほしいっていうのが一つ。あとは体験会を前にしていただいていると結果も、出していただいているので、やっぱりその魅力を感じていただきやすいかなと見てる人ですね。で、あとは他の、方に関しては、何ですかね、こういうことを解消したいと思って、多分個別相談には皆さん来たいだろうなっていう一言を書いてくれた人のその一言を最初にバーンと、載せたいので、正直ですね、中身ってそんなに多分ちゃんと読む人っていないと思うんですよ。なので、多分ここの最初のキャッチコピーというか、この最初の一言とモヤモヤを解消したい方におすすめですっていうことと、あとお顔と、まあ、どんなことしてるかってご職業ぐらいで多分さーっと読むぐらいだと思うので、まずはお顔出しが OK な方ですね。やっぱりその方が信頼をいただけるので、顔出し OK いただいてるっていうところと、あとはその、まあ、いわゆる職種的に、まあ、僕の理想のお客様に近かったりとか、あるいは僕の対象としている方だったり、であるかどうかだったり、あとはこのやっぱりその一言ですかね、モヤモヤを解消する、あれもこれもっていうのからこうスッキリできますよとか、あとは実際にまあ、会ってよかったですっていう、やっぱりその会わなくてももうメルマガで学んでるからまあ OK みたいな人ってなんかちょっと来ない可能性もあるのかなじゃなくて、この方のその感想を読んで、やっぱ会ってライブで教わるってやっぱいいんだっていうのを、まあ、僕の狙いとしては感じてほしくて、こういうご感想を、まあ、橋尾さんですねにはいただいたので、まあ、特に慎重派の方がこの辺まで読んでると思うんで、会ってよかったですって感想をいただいたので、それを入れたっていう感じです。こんな感じで大丈夫です。ありがとうございます。はい。こういう書き方とかもお客様の声をご紹介しますって書いてあるんですけど、もうちょっと工夫しても今山崎君言ったように響く言葉、あと例えばお客様の声というかそのフォーカスされた事例を見せますとか、そういう内容でもいいですし、あと下の方にさっき長いって言ってましたけど、こういうふうに色を変えたりとかするとやっぱ見ますんで、そういうところまで手を抜かないとやっぱり響く言葉っていうのを目に留めてくれますんで、色をつけたりとか、あと写真があったりとか、そういうお客様の声っていうのはただ例えばなんとかコンサルタント T 様とか、そういうなんか実態があるのかどうかって手書きみたいなやつよりかはイメージできるようなものの方がいいです。USP のね、小籔さんなんかはLINE のなんか LINE で、お客様の喜ばれた声みたいなそのまま載っけて、そういうの見てるんですよね。LINE の文章と Facebook の文章とか、私変わりましたとか、そういう声ってすごく共感を得やすくて見ますので、そういう細かい工夫というのは重要です。大丈夫ですか？
ジェントメール、なんか初歩的な質問申し上げたんですけど、エージェントメールっていうのはそもそも何だったっていうわからない。メルマガのスタンドって言ってわかりますか？メールマガジンの何ですかね、自分メールアドレスをなんかいっぱい、例えば100リスト持っていて、毎回その100人のメールアドレスを自分で登録して Gmail で一斉に送るってできなくはないんですけど、めちゃくちゃ大変じゃないですか。なので、メルマガスタンドっていうんですね。代わりにそのリストを登録しておくことで、お金を払うんですけど、お金を払ってそれを代わりに配信をしてくれるというか。で、っていうそのメルマガ屋さんみたいなのがあるんですね。はい。で、そのメルマガ屋さんがなんか何十個ってあるんですけど、その中でも、アンドリューランドでも実際に使っている方が多いんですけど、このエージェントメールっていうのが、僕はおすすめですよ。で、なんでかっていうと、この数字が全部見えるので、リンクのどのくらいクリックしたかとか、あとさっきお見せしなかったんですけど、リンクをさっき20人ぐらいクリックしたってお伝えしたんですが、誰が何時にクリックしたか、しかもリンクも、メールマガの、一番上にもリンクを貼って、最後にもリンクを貼って、どっちをクリックしたかとかも全部わかるんで、解析がしやすいというか、改善がしやすいので、エージェントメールってそういうものです。詳しく見れるメルマガスタンド、メルマガ屋さんと考えてください。解析ツール付きの、そうですね、メルマガスタンドって分かりにくいですね。メルマガ屋さんみたいな。はい。そもそもメールアドレス1000件とか2000件とかって配信して、それを一斉に送信としてメールを送るってことはすごく負荷がかかることなんですね。サーバーっていうのを用意しないといけないです。それを用意してくれる場所っていう。以上。はい。メールマガジンのタイトルで先ほど反応が悪かったときに、はい、12名限定ってされてましたね、はい、テーマが、はい、その12名限定という12名にした理由って何かありますか？ですね、単純にこれは僕目線なんですけど、僕の目標達成が12名だといくっていう今僕のクロージング率が3分の1なので、あと3件、3件じゃないか、3件か、ご契約をいただきたいので、そうすると9名必要ですよとはいえ必ず3分の1でいけるかっていうと、実際やってみたら4分の1になっちゃったとか当然ありえるので、じゃあ4分の1でもいける12件っていうのを相葉さんとご相談してでこれに決めました。もちろん限定性を出してちょっと早めに行かなきゃっていうふうに思ってもらいたいのもありますけど、僕の今回の場合はそういう理由です。はい、ありがとうございます。はい、ちょっと隣同士のしかも上下とか前後ろでもいいんですが、ランディングページ、自分の商品を販売する、ページっていうのを、作ったとしたときに何が必要なのかっていうのを、今までは発表しながらまとめて、この文章ってのはラブレター構造で作っていくとかあるんですけど、結局何があれば衝動買い、着衝動買い、慎重派タイプっていうのが、購入いただけるのかっていうのを自分なりにちょっと整理してみてほしいです。それをちょっと隣同士とか、話しながら前後とかで、タイトルですよね、タイトルとか、あと自分のセルフプロモーションとか、あと実績とかお客様の声とか、慎重派タイプの推進、こういうフォローがありますよ、プレゼントとか、自分の中で何を書かなければいけないかっていうのが整理できれば、それに沿って書いていけばいいだけなので、チラシでもはがきでも何でもそうですけども、どの項目があれば5つのね、お客様が買わない5つのそもそもが網羅できて、何があればいいのかちょっとまとめてみてください。10分差し上げますので、隣同士もしくは前後ろ両方でもいいですが、どういう項目が必要なのか自分なりにああ
計測の仕方を教わって、それをまた改善するっていうね、ことをね、じゃあ、これもしていただいて、これから数字をね、そうし方がね、もう今Google アナリティクス見てたら、数字が出てきてたんで、直帰率って言って、見てくれるんだけど、結構すぐ次のページ行かなくて、大体1分いるかいないかぐらいの次に行っちゃう人が9割ぐらいいたり、8割いたりとかっていう数字に出てきてるから、計測してくれる。これはっていう人のタレントが衝撃的っていう人と、からちょっとなんていうのかな、じゃあ身長がする方のその流れがこう組み込まれているようなランディングページのステップをちょっと上がっているような1段目とかでそれ買いますっていう人2段目、3段目いいなって買う人これがジャックショップジャパンの最後のゴールまで行ってやっぱすごいじゃん長いな。
解釈して長いなっていうのをしてるんだけど、結構っていう感じ。準備はできてますけど、感じの生まれずに最後まで。文章と仕組みが知りたいとか、なんでこんなに長く書く必要があるんだろうと思って読んでたんです。ただ結論は出てなくて、今日聞いてあそういうことがあって分かって、ただ最初にやっぱり最初に買いたいと思った私みたいなタイプは読み込んでもやっぱ買いたいんだなって思って、で今日の話を聞いたら、そうか慎重な人って世の中にたくさんいるよねって思ったんです。今日の話をお通りして、そうしたことを全部不安はどうして最後まで。私は小説っていうよりはもうすでに雑誌の編集とかしてたので文章は全部読むっていう習慣、情報として全ての情報を受け止めて自分の正しい判断に使おうっていう一応衝動買いなんだけど、そういう視点も持ってるっていうだけなんです。裏付けと自分の判断する材料をちゃんと整えて判断しようとか、衝動買いは悪いことではないけど、それで失敗したと思ったことはないんだけど、一応材料はちゃんと整えて判断して正しい、自分にとって正しい判断をしてっていうのがあります。最近買われたもので何かありますランキングで、いわゆるいかにものランキングが書いてあるじゃないですか。あれで例えば商品とかあと3分ぐらいで。最後のランドグリコの商品どの辺のボタンクリックするんですか。でも最初から買うって決めてる。ボタンが一番上に広告を見てみて。何か所のボタンじゃん。このボタンの中で大体フレーズ見て、ヘッダーの画像を見てFacebook とかに出てる広告とかで買おうと思って。あー、なるほど。だから情報収集に行った時は情報収集に行ったので、買おうって決めてて情報収集だったので、最初はボタンを押そうと思ったけど、情報収集したいタイプなんです。一番下でじゃあ一番下でもする。何が一番下決めてるけどしたら一番上とか真ん中で押したっていうのはそれはもうよっぽど欲しい。それはもう分かってるものしかない。まあ一回買もう一回買ってるもので。あー、なるほど。迷わずそこなんです。情報がなんか収集したいタイプで、衝動的に買うと決めてるけど根拠は知りたいっていう。納得しないことを行動したくないっていう要素もなんか無効的なのかもしれない。で、ほぼ買うって決めてるけど、その買うの根拠はちゃんと欲しいっていう感じ。自分の中でそれを確かめたいです。でピンときたものは自分で買うと結局買ってるんですけど、その感覚の裏付けを意外と確かめたいタイプ。そんなに間違ってないで買うんですよ。それやめたことはあります。やめたこともあります。それは捨て商品とかお試し価格だからやりたかったのに何十万っていう契約の初回が安いだけかみたいな、そういうことです。なるほど。わかりました。ありがとうございます。参考になります。はい、ありがとうございます。どんな話をしたか発表いただけたら。じゃあ山田さん。じゃあ山田さん。何を話したかですよね。話されたこと。そこで話された。まあ要は誰に対して何を言っているのかっていうところをちゃんと明確にする。そうですね。というところが大前提として大事で、その誰にっていうペルソナを明確にしないと結局
あれもこれもだとランディングページ自体がボケちゃうので誰も来てくれなくなります。でそこが明確になった上でプラス、自分の信頼を自分が信頼を得るためにそのお客様の声だったりとか実績だったりとかそういうのをちゃんと載せていかないといけませんねという話をしていて、じゃあそれを載せる上で何を載せるのかっていうところで結局はやっぱりこういうお客さんに来てほしいっていうのをイメージした上で、さっきの山崎さんの話もそうですけど、どういったお客さんの声を選んでいくのか、どういう実績を上げていくのか、出されるのかっていうのを選んで、ストーリーを作って載せていくというのが大事ですね。はい、話をしてました。はい、ありがとうございます。そうですね、今言っていたように誰に対してっていうことが決まらないと、あと幅広いと伝わりませんので、もう本当に1ランディングページ1人でいいです。もう今回コンサルタントで行こうとか、セラピストで行こうとか、そのセラピストの中でもこういう方、こういう方、例えばお子様をお持ちの方とお子様いらっしゃらない方だと全然書き方違いますので、子どもの時間を私は活用して起業しましたなんてお客様の声刺さる人もいれば刺さらない人もいるわけで、それぐらい変わってきます。だから誰に対してっていうのも恐れずに決めてやってみてください。で、今日のまとめをしますとですね、じゃあどういう、文章をね作っていけば伝わるのかっていうことですけど、一番最初にやっぱり大事なのは誰に対してよっていうのを決めた上でタイトルですね。タイトルほわっと、ね、限定12名何々を解決する個別コンサルティングとか個別、マッサージとかなんとかセラピー、サブタイトルも同様に大事ですね。タイトルサブタイトル、ここが一番重要です。さっき山崎さんが言ったように開封率がねここで変わってきちゃいますので、ここに魅力がないとそこを見てくれます。で、次に続くのは問題提起ですね。これ企画創造のねラブレター構造と実は一緒なんですけども、怖い、なんで行うのか、それをねなんで行うんですか、どんな問題を解決するのか、あとなんで今なのかとかっていうね、怖い、これが書かれているとフォーカスできない人はこんな問題がぶつかってしまいます。フォーカスできないと、今こうなってしまう、今足のケアをしないと老後がこうなってしまいますとか、そういうなんか問題です。でそれを解決するのがこれなんですよ。で入れてみます。で実績ですね。数々の問題に対して私がなぜこれを語っているかというと、私はこういうことをやってきたから、こういうことをやってきた、こういうお客様の声をやってきたって実績です。この問題に対してこう向き合ってきた。例えば年間400人の個別相談をしている時に分かったことがあるんです。すぐ、動ける人はフォーカスできている人なんです。これをやっぱり発見したのは私が、発見したことによってこれを強く語ることができるんです。で実際事例、こういう事例があって、こういうケースがあって、こういうお客様の声があって、このお客様はこうやってこういう悩みを抱えていましたが、こうやって解決しました。でじゃあ実際に個別相談の内容はどうかっていうと、いつ6月は限定何名です、どこでやります、オフィスでやります。なぜかというとホワイトボードでマンツーマンホワイトボードを抱えながら話すことができるからです。どんな内容かというと、120分であなたのビジネスの問題をまず20分間話し合います。それから20分間、共に考えるアイデアを出し合う時間があります。それから提案させていただく時間が40分です。こういうで最後説明する120分、この120分を体験したければ申し込みください。どうやって申し込むかっていうと、ここに名前とアドレスを入れればいいだけです。推進、いつやるか、決断がね、タイミングっていうのは今だと
代になるとこういうケースがあるので、タイミングとして決断したときが申し込み時期ですとか、あとは今申し込んだとして仮にね、今動けないけどまた再度何か相談したいっていう場合は、無料でメール相談をね1回だけは対応させていただきますとか、1回申し込んでも安心できますよっていうことを書いてあるみたいなすると思います。こんな流れになってます。で、途中で申し込む、今すぐ申し込むみたいなランディングページがあるとクリックさせるところありますので、置く場所としては衝動買いタイプっていうのはタイトルや実証みたいなタイトルをいただけてまず申し込みます。面白そうで、弱衝動買いタイプの人は実績値でお客様の声を書くと申し込みます。で、慎重派タイプはもう全部推進で申し込みますっていうチラシやはがき、もしくはランディングページぜひ作って、これは何でもセミナーでもお茶会でもフロントセミナー、個別相談でも何でもいいです。ちょっと1個作ってみてください。で、載せる場所はブログで全然構わないです。あんなね、ランディングページの場所があってとかじゃなくて、ブログでいいです。アメブロでいいです。何か質問が。で、これ次の来月のアートランドまでに何か成果が出ましたみたいな方がいたら僕からプレゼントしてみます。ちょっとチャレンジしてみてください。今日からですね。今日からです。個別相談もう一回もちろん発表もしてもらいますし、個別相談が参りましたとか、この書き方をしたら今まで来なかった人が来たとか、何でもいいです。とにかく自分の中で手の込んだランディングページを作ってみる。で、売るものないですって人、セミナーでもいいですよ。お茶会だっていいです。もう作ってください。メルマガやってない、やってください。できますから。エージェントメール登録して今すぐしてください。教えます。ちょっとこれね、成果出るやつだったら、アベランドでも資産になります。その人にも資産プレゼント。プレゼント考えます。その人によって変わるかも。いや、その成果の度合いによって考えちゃうじゃん。だってね、なんかね、お茶会5名が満員ですけど、ね、300万作りましたとかでもさ、ね、やっぱ、どっかのパスタかお寿司ぐらい違う。ちょっとやってみてください。で、参考事例はさっきのね、ゴルフのやつでもいいですし、自分で買ってみるっていうのもいいですし、競合や自分の同業他社の参考でもいいです。とにかく自己投資をして学んでみてください。構成としてはこういう構成になっています。で、分かんないよっていう人はラブレター構造、ホワイホワット、ホワイホワイホワイハウだって書いてある。基本そうやって書いてます。そうすれば伝わるようになってますので、ちょっと楽しいみんな皆さんというの形がとかよりね、こうやって考えたよとか、こうやって書いたよっていう書き切ったよとかで、長くなっても全然大丈夫です。長ければ長いほどいいってわけじゃないですけど、長くなっても全然大丈夫です。だから何かしら分かります？やってない人お茶会や何だかやんなきゃいけないですけど質問ありますか？大丈夫？じゃあ、はい、いきますか。事例とかがまだないはい、あ、事例実績がない方は、小さい実績でも構いません。例えば物販をやって、10分でこの間20分の粗利を得ることができました。何らかの実際ちっちゃい実績でもいいですし、全くゼロの人は研究材料を書いてる。例えばこの分野に対して50人の経済学者の大学の教授の声を調べました。例えば、社長の声を調べました。ネットに載ってます。そしたらあることが分かりましたとか。
タイミングは今なんです。実績や経験ないです。研究です。何を研究したか。例えば僕が全くない時はですね、お昼会社員にいる時に何も実績ない時はお昼休みのランチタイムにですね、起業した方にインタビューしに行ってどうやって起業したんですかと聞きに来ました。それを実績にさせてもらって、それで起業するんですね。起業するってやっぱ勢いでやっちゃうと後悔しますか？する。会社にいながら起業するって今もしやるとしたらやりますか？やる。そんないただいた声をそのまま自分なりに置き換えて自分に内容に書いたら、やっぱり多くの起業家の先輩として会社にいながら起業する、当時僕は会社にいながら起業するっていうそういうスクールをやってたので、会社にいながら起業するのといきなり辞めちゃうのでこんだけ人生が変わっていくっていうことをインタビューにより分かりました。そんなこと書いたらちょっと興味ある人はあります。だから研究してください。ずっと研究しなくたっていいですよ。1日3時間、1週間だって相当な研究になりますから、学んで実践して記録に残す。その記録したことを書く。成果を出た人、もちろんプレゼント差し上げますが、添削や相談何回でも受け付けますので、遠慮なくご相談ください。で、私の場合はどうするのか、どうやったらそれに対処したのかという相談も乗ります。他に質問ありますか？今のそうですね、無名な人、確かにいい質問ですね。はい。アフターサービスはいなんですが、はいさっきのゴルフの例だと多分その返金しますよとかだと思うんですが、はいはい、個別相談の場合だとなんか何に使えられるのかなっていうのがちょっと思いつかなかったんです。例えば、申し込みをまず、はい、とりあえずって僕らは使わないけど、とりあえず申し込む人が多いので、はい、例えば申し込んで日程が合わなくなってキャンセルとかっていう場合は、個別に連絡いただければ対応いたしますとか。そうすると、なんか日程で調整しないといけないみたいな人が、まず入れといてくれっていう文章があって、でもしそれでね、都合合わなくなっちゃったら、気軽にメールくれれば私の方で調整させていただきます。それでもいいので、一旦申し込みだけはすぐ埋まっちゃうので、書いといてくださいって言われたら、そういうの。この個別相談限定になりまして、一旦申し込みはすぐピンときたらやってください。ただもしそれで日程ご都合が合わなくなった場合は、メールいただけたら対応いたします。はい、とか、あと未来の姿です。この個別相談を受けたら、こういうことが手に入る可能性がありますとかね。フォーカスしなかった人生とした人生で、こんなことが変わっていきます。それはもう事例も一緒ですけど、あなたが今申し込むか申し込まないかによって、こんだけだからちょっとでも迷っていたら、まずは申し込むことをお勧めします。あとなんか5、6とかでくくったりとか、経営の一番重要なのは決断だっていうことを誰々も言っています。だから迷わない、まず申し込むってことが今を変える最善の策なんですとかって書いて山崎大丈夫です。そうかってで申し込みます。もうあらゆる角度からこれ申し込まないと損だなっていう目で見せる。通販とか夜中見てるとすごいですよね。なんかこんな問題解決しますって言って、いやいやでも収納めんどくせえなと思ったら収納は大丈夫ですでいやいや高いだろうって言ったら最後の方になって19,800円分割でみたいになって、なおかつ3回払いが1回消えるみたいなさらに返金サービスみたいな。で今から30分以内だとこんな特典がついててタイマーが鳴り始めるんですよねそれと同時に電話しちゃう。だからそれをね参考に自分がお願いされるにはどうすればいいか、
ふうに考えてください。はい。じゃあちょっと休憩しますので、また懇親会とかでもね、相談乗りますので、基本この構造でください。じゃあ15分に再開いたしますので、8分ぐらいですね、休憩します。じゃあお疲れ様でした。